今ちょうどですね、そのヒーターのところから別なシートあたりにですね、チンパンジーたちにお昼ご飯を渡してくれています。チンパンジーたちが今食べているのは、ごぼうですね。はい、ごぼうと、あと玉ねぎと、あとじゃがいもです。この3種類をチンパンジーたちお昼ご飯としてあげております。今すでに、屋内にいるケイちゃんもお昼ご飯を今食べていますね。で、チンパンジーたちはもちろんですね、昼ご飯だけで暮らしているわけではありません。夜ご飯もありますし、朝ご飯もありますし、まあ、その間にあげているものなんかもございます。夕ご飯ですと、小松菜とかですね、キャベツとか、人参、さつまいも、ゆで卵、トマトとかですね、あとは季節によって変えている食べ物もあったりします。これからどんどん寒くなっていく一方ですが、冬の季節では、大根とかですね、かぼちゃとかですね。